皆さんこんばんは、金子恵です。ライフスタイルアプリメディアロカリがお届けする人生いろいろお悩み相談室のお時間です。編集部の新井道則です。この番組は元衆議院議員で現在はコメンテーターとしてもご活躍の金子恵さんをお迎えして、ロカリ読者から届いた様々なお悩みの相談に乗ることで、少しでも皆様の生活のお役に立てたらという思いを込めてお届けします。金子さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さて、今回はどんなお悩みが来てますか？はい、今回のご相談は、38歳のパルさんという方からですね。はじめまして、結婚4年目の38歳主婦です。36歳夫、3歳息子と3人家族です。夫婦のセックスレスについて相談です。もともと性欲があまりない夫です。子供が生まれてからそれが余計になくなったようで、セックスしたいけど隣で子供が寝てると性欲を抑えてしまうようです。マンション住まいで子供が少ないため3人で寝てます。子供が2歳頃までは、子供がお昼寝している時などに3ヶ月に 1,2 回くらいありましたが、今では1年くらいしてません。私も女性として見られる努力はしています。スタイルキープしたり、下着やルームウェアにも気をつけてます。夫とは普通に仲良しで、私のことも好きという気持ちも伝わります。何度かレスについて話しても、子供がいるとなかなかみたいな感じで話は終わってしまうので、私も焦らず待っていますが、さすがに1年なしとか、なんか寂しいというか、昔みたく私に興味がないのかなと悲しくなる時もあります。あまり深く考えない方がいいでしょうか？ちなみに、いってらっしゃいのハグやキスなど夫婦のスキンシップは毎日あります、というセックスレスについてのご相談ですね。はい、まあ、あまり深く考えなくてもいいとも思うんですけれども、ね、まあ、スキンシップをね、ちゃんと毎日されてるので、ね、いいと思うんですけれど、ただ最近本当に性欲があまりない男性が多いのかなというふうに周りを見ていると思うところもあるんですけれど、ただまあ男性にもね、まあ、新井さんなんか男性だからわかりかもしれませんけど、なんかコンディションのいい日と悪い日っていうか、ありますでしょ、まずは。まあ仕事で疲れてたりとか、あるんでしょうね。ですよね。で、あとなんか男性ね、あの父親になると子供を見てると、なんかパパにも父性ではなくて、なんか母性みたいなものが、なんか母性が強くなってきて、でその気持ちがあって、そういう今度性欲っていうか、そういうのが起こりにくくなるっていうのもあるみたいですよ、周りのパパを見ていると。パパがちょっとママ化している、そうそうそう、なんか子供を見てるとなんとなくそういう女性、母性が、そうなの、出てくるんですね。そうそう、だから男性としての本能みたいなところがちょっと抑えられてしまっているというのも、まあ、あるとは聞いていますけど、ただね、これ何度かセックスレスについて話してもいるんですよね、で子供がいるとなかなかみたいな感じで話が終わってしまうっていうことなので、もうすでにそのセックスレスであるということに対して夫婦で、まあ、認識し、特に奥さんはどうにかできないかなと思ってるっていうことですから、私はもうね、これね、なんか家だと雰囲気も作りにくいと思うんですよ、男性はやっぱりそういうのも大事でしょ。あ、女性も大事、まあ、女性もそう、ね、だけど女性も今回はパルさんはもうその気が満々なわけだから、だけど男性がそのいつもと同じ日常っていう、家だとその雰囲気作りにくいと思うので、環境を変えることが大事だと思うの。なるほど。で、まあ、月に1回でもいいので、子供を預けて、担当職人に言いますよ、具体的なこと言いますよ、ラブホテルに行きましょう。おお、なんかランチとかディナーとかじゃないんですね。じゃなくて、私の友人でも実はそういうふうにですね、定期的にもうラブホテルに行ってっていう人いますけど、50代の人でもね、例えば50代の方で夫婦の営みを維持するために月に1回50代の人でもラブホテルに行っています。変な話かもしれないけど、ラブホテルの中でも、ちょっと地方の郊外にある、ちょっとモーテル風のところって、流れてくるね、映像というか、それがものすごくね、なんかリアルというか、家庭の中でのそれみたいな、なんですか。はい。ちょっとね、
古い感じというか、はいはい、一昔前の昭和感が出てる映像って意外といいもんですよ、なるほど、逆にいいんですねそうなんですよ、あんまり綺麗なものというよりもそのリアルな感じの映像を見ていると、はいはい、きっと二人はそんな気になってくるわけだし、例えばそれは環境を変えるっていう意味で言ってるんですけど、そういう風にライブホテルに行くっていうのはどうですか、この提案は。ああ、なるほど。あれ、あんまり乗ってこないかな。いやいやいや、なんか環境を変えるのは大切かなっていう感じはしますけどね、うん、やっぱりなんか多分小さいお子さんいるから、うん、部屋におもちゃが転がってたりとか、そうね、そうそう、なんか島次郎のポスターが貼ってあったりとかなんかそんなところでそういう気分になれないのかもしれないですよね。多分なんかその2人で話していて子供がいるとなかなかっていう男性の、まあ、少し逃げている部分もありながら、じゃあその現状が日常がありすぎてしまってはその気にならないっていうことになるならば、うん、まあ、お子さんがいるからね、やっぱりそれはそれで大変なんですけど、うん、お子さんがちょっと預かっていただけるような状況にして、いない中で二人きりになったらそういうふうな気持ちも男性も起こってくるんじゃないかなって私は思いますよ。なるほど。違うの、だってさ、この本当にこのパルさん、スタイルキープしたり、すごく女性のね美しさっていうのを維持するために下着やルームウェアっていうところも、すごいですよね、はい、ママにならないでちゃんと女性として見てもらえるような努力されてるじゃないですか、それでもそうならないってことは、これは男性の意見も聞いてみたいですけど、新井さん、こんなにルームウェアとか下着で私はそういうところ実は全然努力してないので、あら、パルさんすごいなと思いますよ、はい、まあそうですよね、うん、なんか何だっていやだってね、私実を言うとあのパルさんが素晴らしいなと思うのは、まあ、スタイルキープっていうのは、まあ、ある程度体重が増えすぎないようにということは、うん、体重計乗ってないですけど、意識はしますけれど、下着とかルームウェアなんていうのに至っては、うんうんうん、もう平気でお風呂上がり、子供のね、あのお風呂一緒に入って子供の用パジャマ着せたりとかすると、はいはい、女性ってママって自分のことに気を、まあ、やるというか気を使う時間ってなくって、なんならちょっと裸族みたいな感じで動いてる時あるんですよ、それはさすがに夫にいつも注意されていて、隠すとこは隠しなさいって言われるし、はいはい下着なんかも、まあ、つい先日もね、あるテレビ番組で話したんですけど、なんか茶色いというかベージュっぽい下着とか平気でつけるわけです、でも男性って多分下着も気になるんでしょ、やっぱりちゃんとなんか上下、ブラとショーツは揃ってないと嫌とか、なんか男性はもうセットだと思い込んでますからね、それ本当に面倒な話ですよ、主婦からすればだってそんなのさ、いつも綺麗にしてるかって言ったら、まあ、されてるね、パルさんみたいな本当にこういう方は偉いと努力されてると思いますけど、やっぱり子供ができてね、そんな余裕がなくなってくるとベージュのパンツも履きますよでもそれも良くないっていうふうに男性からするとね、良くないって聞いたことあるので、でもこんなに努力してるのに、じゃあなんでなんだっていうことを私は新井さんに聞いてみたいんですけど。なるほど、じゃあ環境を変えてみるっていう。あれ逃げたの。パルさんにはぜひね、それを提案したいです。自宅の中で少し、まあ、もうすでにそういうね、話し合いもしていて、でそこでなかなか、まあ、そういう話で、子供がいるとなかなかみたいな感じで話は終わってしまうっていう状況であるならば、もうこれ思いっきりですね、違う作戦に出た方がいいので。なるほど、はい、外に目を向ける、これとてもでも大事かなと私は思います、日常が常に変わらないよりも、変わって変えてみるで、思いっきりそのための目的のところに行く。金子さんはどうなんですか、あの旦那様と、子供を預けて、はい、なんかちょっとデートしたりとか。うちしてますよ。あ、はい、姉、私の姉に預かってもらって、見てもらってる間に、まあ、ランチであったりとか、はいはい、まあ、デート、映画を見に行くとか、そういう時間は作るようにしてますね。ああ、なるほど。二人の時間を、やっぱり、まあ、意識的に。そうです、そうです。だからまあ、そのスキンシップっていうのも、我が家も比較的多い方だと思いますけれども、ただね、本当にスキンシップが毎日あるっていうことは、まあ、救いというかいいことだと思うので、これすらなくなったりすると、これまた、違う問題が出てきますが、まあ今回の場合に至っては、
もう、うん、スキンシップもあるということだけど、うん、ただセックスレスだというこの一点をですね、うん、問題解決するのであれば、先ほど言ったようにのご主人にもですね、相談した上で、最初嫌がるかもしれないけれども、うん、真剣に考えているから、でぜひ時間を作って、うん、子供がいるんだ、いるからっていう理由になっているのであれば、うん、まず子供も預かってもらって、うんうん、一回行ってみてほしいなと思います。なるほど、はい、ありがとうございます、はい、それでは次回も金子めぐみさんにロカリ読者のお悩みにお答えいただきたいと思います。金子さんに聞いてほしいお悩みや、それ以外にもこういうテーマで話してほしいなどのご意見がございましたら、質問フォームよりお送りください。明日も皆様にとって素敵な一日でありますように。人生いろいろお悩み相談室、また次回の配信でお会いしましょう。